操る新しき軍略を学び取り、いずれ信長公のように天下に覇を唱える龍となるのだ。この信康謀反と信長公はそちを亡き者にせんと計りおるのだ。礼儀でございます。今ほど天下を欲しいと思ったことはない。月よ、惜しむことなく輝け。残り短きこの信康の身に